皆さんこんにちは、水原希子です。山田孝之ですいきなりじゃあ一緒行きますみたいな感じですね。芝居面白いなって思う時もあれば、着ようとするこいつの力がね、もうすごいな。わかりました。はい、ワクワクしてないと死んじゃうのでね